君見て胸におもちゃをつけると君もかっこいいロボットになれるよ。やりたい。できた。これでスパイダーマンロボットだ。僕が欲しい。二人みたいにならなかったんだろう。緊張感さ。侵入者だ。まさか違うよ。もっと好きだよ。僕はアイアンスリーだ。乗れなきゃ逃げなきゃ逃げなきゃスリッパ触ってスリッパを舐めるなよ。親濡れなのはピルスピルスうるさいよ。Moving to the movies, I'm the man of Chinese. I should have been me. Yeah,